だからこう合わないんですよ。なるほど。合うかなと思って買ったら。でもなんかほぼ合ってる感じに見えますね。なんか踊りそうな勢いがあるね。エンジンかかっちゃった。踊りそうな勢いがある。歌ってるよ。ちょっと盛り上がってねえ。いや怖い。せめて夜にしてくれよ。早いよ。いつもこんな感じなんですか？いや、いつもより黙々と時にします。今日が乗って酒が回ってくると踊り出すんですよ。火の周りで。みんなを誘うんですよ。それ迷惑な話ですね。踊ろうよ。踊りたがる。火があるんだよ。お願いします。料理？はい。あ、向こう。はい。もうぼちぼちなんですけどね。あ、いいですいいですいいです。もう進めてなんかこうポイントじゃないですけど、来た時にちょっとだけ声かけて今何やるよみたいな感じで言っていただけると。はい。ありがとうございます。はい。ポイント。なんかすごいな。すごい。うん。でもすごいですね。全部上がったり白かったりなんか。スモーキーな感じだ。小鉄さんはどこにいますか？ダンロップ。ダンロップ？はい。これめちゃくちゃ便利だと思ダンロップ結構攻めたアウトドアグッズ出してる。テーブルとか。ダンロップは意外とね攻めたアウトドアグッズ出してるんですよ。これダンロップ。ダンロップです。意外と攻めた。意外と攻めた。動画じゃないからね。いやでもメモってるから。持ってますね。誰が言ったことになるんだ。過去のアーとかさ書いてるはずだから。もう書けない。エビ入れまーす。おい。返しました。取り合い。米が吸い終わりました。入れまーキリギリスがずっといます。すごいですね。すごいうまそうですね。なんか幸せな匂いだ。この穴掘るコツとか深さとかあるんですか？これですか？深すぎると風が入んないんですよね。なので手前を急坂にして奥をなだらかにすると。空気をねよく入るようにしてると。でこっちの後ろを掘ったやつで止めてあるのは、あんまり入ってこないように空気入ってこないように。なだらかにするためですね。なだらかにするために。あそこで埋めて帰りまですぐ埋めれるようにしてる。今俺すら喋ってなかったよ。走るの。マジわかんねえ。でかいなこれ。ひっくり返します。それお願いします。はい。そうまそう。ピントが合わない。なんてことを。しゃぶまだ落ちないからね。いい、多分取りづらいからいいですよ。自分やります後で。米置きます。まだちょっと待っていいですか。米先ですね。はい、すみません。具入れます。ごめんなさい。
ありがとうございます神戸さん。はい、すいません。あ、じゃあそれでいいです。はい。米置きまーす。ああ、それうまそうだね。それ作ってきたの？いや、今子供しました。はい。やっぱ見どころあるね。もうちょっと赤を出すところとか。はい。炊き込みご飯の具を入れます。キリギリスいますんで、これも見どころないっすね。 2時間ほどいます。ずっといるな。